この距離で聴けます。豊岡でしか体験できない子供たちが世界の音楽と出会える音楽イベント開催中。世界で活躍する一流の演奏家たちが豊岡に集結し、街のあちこちで極上の音色を響かせる特別な1週間。幼い頃からこの地で当たり前のように本物の芸術に触れて体験できることは豊岡ならではの魅力です。全身でリズムを取ったり、じっと演奏を聴き入ったり、ピアノに触れてみたり、子供たちの素直な感動で溢れていました。0歳から入場できるプログラムもあり、お子様の泣き声も温かく見守る合声アットホームな空間で、大人も子供も一緒に音楽を楽しめます。期間中は伊豆市営楽館や城崎国際アートセンターなど、豊岡ならではの歴史ある空間と創造の場を舞台に開催中のこちらのイベントは、兵庫県豊岡市音符の祭典です。詳細はキャプションへ。